1月31日土曜日、土曜日、期末テストが終わり、学園は夏休みに突入しているが、俺だけはもろに登校を強いられていた。例のテストの補習授業だ。教科担当の先生からマンツーマンで補習を受け続ける日々。今日は朝からぶっ通しで追試科目、過去7科目のテストを受け、今目の前で採点を受けているところ。これで合格点に達していれば補習も終わるんだが。ふん、なるほどな。終わりました。誰が喋っていいと言った？やべえ、扱いが囚人並みだ。原告は92点、他の科目もギリギリでクリアだ。本当ですか？よかった。嬉しいのか？片眉を跳ね上げて、先生は心底げんなりとしたというふうにため息をつく。もともと原告以外はパッとしなかったが、それでもお前はもう少しできるやつだっただろう。今回のことは身から出たサビだと思って納得してます。私は休日出勤だ。ほんとすいませんでした。本来クラス全体を受け持つべき教師を独り占めにしてマンツーマンで補習を受けてきたんだぞ。追試をクリアするなんて当然のことだ。ですよね。今回のテストで追試を受けたのは学年で俺一人。そう、猿ですら回避したのに俺だけだ。これはさすがにきつかった。お前の追試に付き合ったおかげで今日のマチコンに参加できなかったことはまあいいとしよう。マチコンまで手を広げてたんですか？ なんかマジですいません。二人からしか参加できないことを見落としてた私にも不備はあった。どのみち参加はできなかったらしい。未婚の連れなんてもういないんだよな。既婚者でも金さえ払えば問題ないよな。これ何の話でしたっけ？お前なんか抱え込んでるんじゃないだろうなって話だ。まさかのウルトラシーである。今の流れでそれは伝わってこなかったよ。不意打ちすぎて動揺は露骨に顔に出てしまっただろう。最近はめんどくさい時代でな、あまり生徒に口出しすると過干渉とか騒ぎやがる。イラつくだろ。マチコンにはいけないわ、モヤモヤは残るわ。で次の試験は頑張ります。せいぜい頑張れと言うしかない立場なんだがな。採点済みの答案を俺の机に置いて、先生は長い紙を書き上げる。あまり抱え込むなよ。万一の時教え子の手助けをしてやるのは給料のうちだ。何かあったら相談できる相手がいると思えば多少は気も楽になるだろう。ま、そんなところだ。補習は真面目に受けてたな。飛行には走ってないようで何よりだ。長々ありがとうございました。しっかり休め。なんだその顔色は。ゾンビか。いい先生だな。なんかもう多方面に心配かけまくってて嫌になってくる。とにもかくにも追試を終え、校門を出ながらトアに電話すると、2コール目で反応があった。追試終わった？ついさっきな。一応追試はクリアできたよ。そう、夏休みが2、3日潰れただけで済んでよかったね。まったくだよ。さっきの先生の感じからして、万一補習が長引けばどれだけ空気が重かったか想像がつく。1日で追試を全部片付けるとか、なかなかやることスパルタだよね。まあ補習なんてさっさと終わらせたかったんだろう。そこに関しては俺も同意見だし。ま、受かったならいいや。ところでなんで電話してきたの？スパルタ度合いでは俺の妹もなかなかのものだ。最近お前のお使いサボってただろ。帰る前に秋葉寄っていこうかなって。
兄ちゃんがそんなに私に奉仕したいって言うならいいけど、買い物リストはメールすればいいの？お金持ってる？それで頼む。金は下ろすから平気だ。了解。5分後にリスト送るから待ってて。電話を切って手の中でスマホを転がす。真っ先に私のご機嫌取りに走るとは、お兄ちゃんもすっかり奴隷根性が身に染みついてるね。晩ご飯でも作って待っててあげるか。買い物終わった、今から帰ると。メールを打ち終えて電車のドアに背中を預ける。全く容赦のない妹だ。両手に下げた紙袋の重みがどこか懐かしい。漫画のことに追試が重なって、トアのことはほったらかしだったもんな。今日くらいはトアと晩飯も食って、また明日からかな。試験終わりでタフな買い物に臨んで、さすがにヘトヘトだ。おっとと、いきなり背中の支えがなくなってドアの前でバレリーナみたいに回ってしまう。すいません。だって降りる駅じゃねえか。なんだろう、景色が妙にぼやっとしてる。背中も妙にゾクゾクして、踏み出す一歩がやたらと重い。顔が汗っぽい気がして手のひらで拭ってみたものの、汗の感触は全くなかった。さっきまでやたら暑くて全身汗かいてたのに。もしかしてまずいかこれ。無理せずタクシー呼んだ方が。いきなり頬に走った衝撃にビクッと全身がすくみ上がる。アスファルト？頬に感じる冷たさがやけに心地よくて、スーッと意識が遠のきそうになる。うわあ、大丈夫ですか？大丈夫って俺に言ってるのか？今救急車呼びますから、しっかり。これどうしたらいいの？脳梗塞とかじゃねえの？目を閉じないでください。めちゃくちゃ怖いから、しっかり。電話？もうすぐ帰るとか言っといて、どこで何してるんだか。せっかくご飯作ってあげたのに。もしもし、お兄ちゃん、どこほつき歩いて。誰？病院の人？なんで病院の人がお兄ちゃんの携帯から。え？お兄ちゃんが倒れた？はい。じゃあ一旦ちょっと今回はここで区切ろうかなと思います。ちょっと後期が倒れましたね。なんかね、途中のなんかこうテスト失敗したというか、なんかウェブ漫画とかドラマ CD とかのこなんか仕事で結構なんか追い詰められてる感じから、だんだんなんとなく嫌な予感もしつつはありましたが、やっぱ倒れちゃったか。なんかね、先にさ、まあ今回のね動画の中ではアシェルートをやっているからね、なんかこう若干察する部分もあったかもしれないですが、はい、なんかこう嫌な予感っていうものは当たるもんですよね。まあひとまずはどうなったかは次回以降分かっていくと思いますが、まあどうやらだいぶね重症というか入院生活をしていたくらいだったっぽいので、まあそこら辺はちょっと次回ゆっくりどんな気持ちでやっていけばいいかちょっと難しいですけども、まあこの先どうなっていくか見守っていきましょう。てなわけで今回もご視聴ありがとうございました。
まあ、よかったと思った方はぜひぜひチャンネル登録、高評価、コメントなどなどしていただけるととてもとてもありがたいです。はい、てなわけで今回はここまで。また次回もよろしくね。バイバイ。